どうも、なおちんです。100英雄伝やっていきます。よろしくお願いします。さあ、今日はコメントいただきました。ありがとうございます。レベル上げのことなんですけども、中途半端にレベルが上がったキャラクター70以下だったらば、本拠地の地下にある英雄の試練のところか、あそこで上げることができるらしいんですよ。しかも主人公を一気に99にすると他のキャラクターまで99になるっていう話を聞いたんですよね。それかなりお得じゃないですか。で、主人公、わざとレベルをあまり上げてません。62だね。そこの試練を今20回まで行ったんですけども、21回で一度戦うといいらしいんですよ。なので、70以上まで上げないようにわざと編成せずに行ってました。とりあえず3人パーティーですね。で、ライズバッジを、2人に装備してまして、ユイリンも入れてます。この状態で、戦ってみましょうか。多分主人公は一発で99になるんですけども、他のキャラクターまでなるのか、そこをちょっと確かめてみようと思います。ほらね、70とか60代いますよね。途中なんか中途半端に80ぐらいのやつとかもいるんですけども、そいつまで99なるのかな、どうでしょう。まあまあ、とりあえずやってみましょうか。それでは続きの21階からですね。 OK、 21階で、このパーティー3人でですね、行きましょう。ボスまでの雑魚戦で上がるらしいんだよね。ではです、来ました。あの、モモのワンパンで倒せるもんね。これで倒せるはず。いや、倒せる倒せる。で、本当に99に上がるのか、結構ね、めんどくさいかなと思いきや簡単だったりする。頼む。おお、いけた。99なったなったなった。問題は他のキャラクターが99になってるかどうかですよね。ちょっとそこを調べたいので、負けた方がいい、いや勝っていいのか。いや、ボス自体は余裕ですね。ボスは余裕余裕。さあ、問題はレベルよ、他のキャラクターの。頼むよ。さて、どうだ。中途半端な80ぐらいのやつが気になる。上がっててくれよ。あれ、上がってない。うん、うん、いや、でも、ちょっと待って。あのね、セイとメリサ上がってない。でも他のキャラは、99なってるなってるなってる。うん、ペリエールは死んでるからか。そうか、そうか、そうか。そうね。なってるね。あ、おお、すごいね。全キャラいってるわ。いってるいってる。中途半端なやつも全部99になってます。ただし、セイとメリサだけ、なってないので、まあ、ここはパーティーに入れて、次戦えば上がるね。ああ、オッケーオッケー。99なりました。はい。今日はコメントありがとうございました。なりましたね。レベル70まで上げてない主人公を入れて、21階の英雄の試練場をクリアしたら、まあ、雑魚を倒したってことか。全員レベル99、セイとメリサ以外ね、99になってました。めちゃくちゃ簡単じゃん。これはレベル上げめちゃくちゃ簡単ですね。はい。で、最後の一人が仲間になってませんので、今から3周目に突入してきます。頑張ってきます。はい。ではコメントありがとうございました。またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。